れで見えるかな。じゃあちょっと薪投入しますね。薪を投入しながら撤収できる用意もしちゃいますわ。もうさっきの肉の脂が凍っちゃってんな。お湯使うか。よいしょ。最後にオヘラの燻製が出来上がるの？そうなの？やっぱ炎が見えるとあったかい。あ、やっべ。さっき口開けたビール、今飲んだ瞬間ね、少しザラッとした感触があったんで、凍ってるような気がする。早くない？凍ってる。泡が凍ってる。寒いはずだわ。こうやったら足温まるかな。ここキツネ来るかな。
そうそうそう。ビール凍っちゃったね。炙りながら飲むかい？まあ、もう一本ね、これノルマだと思ってるんで一応出しといたんだけど。やばいかな。クーラーボックス戻しておいた方がいいかな。これ破裂するよ。なんかいぶされてるだけで全然あったかくないんだけど。でもちゃんともう一つのごちそうまでいただけたからいいか。ねえ、こっち向かってる時はね、まあ大層なこと言ってたよね。今日は寝ずの番だ。ごめん。今日はね、朝まで寝ずの番しなきゃダメだよなとか、ほざいてた割には、撤収が早いな。4時半。4時過ぎぐらいから準備始めてかい？で、飯にありつけたのが5時過ぎぐらい。で、今、6時ちょいぐらいなのかな？ 6 時ぐらいなのかな？ものの2時間半ぐらいだね。まあ、そんだけ寒いっていうことなんだけどさ。ダメだ、火がつかん。ちょうどいいものがないか。これじゃあ火は強くならねえのか。よし、着いた着いた。ビールは缶するわけにいかんもんね。英国にはホットビールがあったよね。うん。確か、おいらもともとぬるいビールが好きなんで、ホットビールっていうか常温ビールは好きなんでね。うん。ちょっと温まるぐらいだったら飲めなくはないのかな？どうなんだろう。
射熱があったかい。けどこの手袋、あれなんだよね。スマホで使えるやつだから、化学繊維だからあんまり近寄れないんだよな。こういう時ね、綿製の軍手の方がいいんだけどね。でもだいぶ、やっぱ炎が出ると、だいぶあったかいな。夏のキャンプの時に話してた、あれだね。薪ストーブ。あの装備を手に入れりゃいいんだ。したら氷点下20度だろうが30度だろうが、なんとかなるんだよな。確かあれは、外気温と室内気温、15度差ぐらいまですることができるっていうふうに、書いてあったような気がするもんな。氷点下20度と氷点下5度じゃ、えらい違いだよね。だけそろそろ晩飯の用意とジョギングに行ってきます。あ、そっか。朝ジョギングしてるんだもんね。はいはいはい。了解ですよ。うん。ただの炎を見るだけの配信で申し訳なかったです。ええまあ、適当な時間に、おいらも、テントなんか引きこもりますんでね。ええ少し風が出てきたな、やっぱり。焚き火の威力より風の方が辛い。炎が消えちゃったよ。
うん。ちょっと熱が足りないみたいだな。うん。マジかよ。貴重な焚き